佐世保橋のそば、浜田公園にある旧峡の一部、海軍のシンボルである桜と怒りのレリーフがある。佐世保橋は、長崎県佐世保市の佐世保川に架かる橋である。別称海軍橋。1886年、当時の佐世保村に海軍陳府を置くことが決まり、3年後に佐世保陳府が開設されたが、それまでは佐世保川には橋が架か,かっておらず、 対岸へ渡る際には飛び石を使っていたことから、架橋の必要が生じた。陳府開設1年後の1890年6月に初代の橋が完成したが、木造の上に土を被せた大雨などの災害に脆弱な構造であり、1904年6月の洪水でついに流出するに至った。その2年後の1906年に高級的な橋として、 コンクリート橋梁に掛け替えられた。当時、日本国内でも2番目という早い時期に完成したコンクリート橋梁である。その後、1939年に拡幅が行われたが、交通量の増大と老朽化により1984年8月に、現在の橋への掛け替え工事に着手、翌年9月に竣工した。総工費約7億5700万円。 急遽の欄干の一部が橋の東側の浜田公園に保存されている。ありがとうございます。